はい、どうも、大悟です。というわけでですね、本日はですね、ハーランステートマグナム、飲みながらやっていきたいと思います。乾杯。はい、今日のテーマはですね、いやー、梅雨明けして暑くなりましたよね、皆さんね。で、やっぱ猛暑になってくると、みんなやっぱ集中力が落ちるんですよ。で、実際に集中力だけじゃなくて、頭の回転もかなり落ちていくってことが分かってまして、で、こんな暑い中でも仕事のパフォーマンスを落とさない、集中力を落とさない、勉強のですね、効率を落とさない、こんな方法をですね、今日はご紹介したいと思います。2018年ハーバード公衆衛生大学院が行った研究なんですが、実はね、猛暑でも集中できる人って、エアコンをね、に対してあることをしてるんですよ。で、これをやってると、実は集中力って落ちづらいし、頭の回転も落ちないよ、ということなんですね。はい。で、実際ですね、この研究では何をしたかっていうと、まあ、夏ではないんだけれども、エアコンを使ってる学生と使ってない学生とのを比べたっていう、そういう研究です。もちろん猛暑だったら、エアコン使わないとね、うだるような暑さになっちゃうのはわかるんですけど、そうじゃなくて、これ別にそんなに別にエアコンガンガン使わなくてもいいような時期とかに、まあ、実験をするわけなんですよ。で、結果何がわかったかっていうとですね、エアコンを使っていない学生と、エアコンを使ってる学生を比べると、エアコンを使ってる学生の方が頭の回転は 13.4% 早くなって、で、計算テストのスコアもですね、13.3% エアコン使ってる学生の方が良かったんですよ。で、これだけだと当たり前なんですけど、じゃあ、暑くないのになんでエアコン使ってる人たちの方が頭の回転が良かったのかって話ですよね。だって暑い時にエアコン使って頭の回転良くなる。これは当たり前。でも、暑くなくてもエアコン回してる学生の方が回してない学生よりも頭の回転 13.4% 早くて、で、計算テストのスコアは 13.3% 高かったわけなんですよ。なんでかっていうと、これ実はですね、気温の変化が頭の回転とか集中力を落とすんですよ。実際にこの実験では室温が上がった場合も下がった場合もどっちでも頭の回転が遅くなって計算のテストを行った時のですね点数が下がってたんですよ。つまり僕らの脳っていうのは気温の変化に弱いんです。だから集中力を保てる人で、自分のですねこの感覚を研ぎ澄ませて一日を効率よく使える人ってのはエアコンをつけっぱなしにしてるんです。温度を一定にします。はい。それこそまあ寝るときはちょっと下げてもいいんですけど、それ以外のときはもう朝からもう夜まで、これ言うとちょっとなんか節電をね押してる人に怒られそうなんですが、自分のパフォーマンスを上げるというためで言うんだったら、もう室温は一定にするというのが一番大事なんですよということがこの研究からは言われるわけですね。ぜひ皆さんもねケチケチしないで、まあね自分がねこのパフォーマンス上げたい場合ですねエアコンつけっぱなしがいいんじゃないかとというそういう研究でした。はい、まあ節電はねしながらねエアコンはね節電しないというのがいいんじゃないかなという話でした。今日はですね番組の概要欄ねあるいはですね。インスタを見てる方はプロフィールの方から集中力をですね落とさないようにするための方法いろいろご紹介してます。ぜひですね D ラボから集中力を上げるためのですね心理学チェックしてみてください。ちなみに最高の室温設定っていうのも紹介してます。最高の室温って動画でもう自分のメンタルを操ったりするためにはですね実は室温設定がすごく大事で、でこの室温じゃあ何度にすればいいのっていう話とかもですねその用途に応じて説明してますんで、ぜひですね概要欄、あるいはですねインスタのプロフィールの方から、続きの動画 D ラボで見てみてください。それではまた次回の配信でお会いしましょう。バイバーイ。